皆さん、こんにちは。チャオアトゥッティ。もうそろそろ11月なのに、まだカラビアでアナズキネが取れるので、めちゃ幸せです。だから今日はアナズキネを使って、リコッタチーズに詰めて、揚げて食べましょう。それでは、いつも通り愛を込めて料理を作っていきましょう。まず、詰め物から作り始めます。リコッタをこして、リコッタをこしたらドライトマトのオイルを入れて、エクストラヴェルジンのオリーブオイルを入れて、いいな、イタリアの柑橘はすごいな。おいしいレモンゼストンを入れて、あと自家製のドライトマト、フマドラシッケン、めちゃめちゃおいしい、とオリーブ、あとアンチョビみじん切りにカットして、この中に入れよう。いつも言ってるんですけど、どんな料理を作ろうとしてもいい食材を厳選してください。お願いします。白胡椒入れて、しっかり混ぜて完成です。味見しよう。さすがにカラビアの味がします。はい、驚いたことに塩を入れなくてもしっかりそのドライトマトとかアンチョビのおかげで塩味が出てくる。じゃあ絞り袋の中に入れて、花ズッキーニ詰めて揚げて食べよう。花ズッキーニの掃除の仕方を教えます。これを取って、下の枝も取って、花ズッキーニの中に芯があるから、これも取り除かないといけない。で、終わりです。卵を割って、卵とパン粉をつけて揚げよう。この動作はイタリア語でインパナーレと言います。インパナーレします。2回するから。
卵をつけるとき上ちゃんとギュッとしないといけない。そうしなかったら揚げるとき破れてしまうからです。よし、あげよう。ちょっと破れてるけど大丈夫。めちゃめちゃうまい。いい匂いしてる。めちゃめちゃおいしい。じゃあ盛り付けしましょう。これチマディラパのクリーム。トマトクリーム。で、これはペコリの。イタリアの色のイメージしました。それでは今日もボナペティート。言うまでもなく美味しい。